はい、皆さん、こんばんは。バーチャル YouTuber の桜庭エワです。今日から黒魔同士のレベリング兼というか、兼じゃねえな。黒魔同士のレベリングを兼ねて兼じゃないか。デイリーをやっていきたいと思います。マッキントシさん、ご縁番いらっしゃい。ようやくね、漆黒パッチ 5.2 が若干の落ち着きを得たので、今日からレベリング再開していきたいと思います。白魔同士終わった後はね、ガンブレイカーをやろうかなと思っていたんだけれども、なんとなくキャスターじゃないな。白魔同士でキャストのある職にちょこっと慣れたかなという思いがあって、これなら黒魔同士いけるんじゃないかということでやっていきたいと思います。ガンブレイカーはね、またいつか今度。いやー、なんかすごく喉が乾燥してしまって喉がいがらっぽい。ちょっと痛い。風邪の初期症状なんじゃないかという疑いがあるけれども、そこは気にしないでいきます。よし、いろいろ雑務をね、やりつつ、急出しとくか。まずレベル上から。もう白魔同士じゃないので即射機もないし、あれだ。多分テンパることもないから、気長にというか気楽に行こう。俺みたいに機関士にならないように、あらまあ、機関士になっちゃったのかい？最近？気をつけないとね。今機関士になってんのかもしかして。大事にね。喉大事だからな。あ、現在進行形か。辛いの。なんかね、結構喉から派生する病気っていうのもいろいろあったりしたりするようなことを聞いたことがあるような気がするから、気をつけないとね、ほんとね。そういえばフリーカンパニーランク解放されたのよね。どれだっけ？ランクか。違うな。これか。なんとまだ8で、わあ、全然溜まってない。これカーソル見えてないな。カーソルやっぱ表示させとこうかな。指し示すときに便利なんじゃよな。なんかいろいろ売れていく。なんかいろいろ売れてる。なんでそんなに急に？誰か買ってんのか？トシさん買ってんのかもしかして。こんな急に売れることは普段めったにないでござるよ。されたかな？来たな。こんだけしか溜まってない。うちのFC あれだから、実質2人しか動いてないカンパニーだから、全然溜まっていかないね、これ。そういえばカンパニーのランク解放されたなと思って、めっちゃ売れるけど、なんなんだ。カンパニーのランク解放されたなと思って、掘り出し物から得られる希少品アイテム、緑アイテムは全部納品するようにしてるんだけど、うちのね、もう一人のメンバーがね、ギトー月野って言うんですけど、多分あいつ何もやってないからな。当分先だろうな。テスト、アクション。先が長い。一方ところで黒魔同士の方なんだけど全然わかんないんだよね。とりあえず練習しよう。まず3段から入った方がいいのかな。
えのきやんをつけてないぞ。ブロックしたサンダーを打つタイミングもわからん。まだファイジャー覚えてないから若干微妙。ここで練習しても意味あるのかわかんないけど。ただこのスキル回しが本番だと全然できないんだよね。そして黒魔門を忘れている。三中の使いどこが切れたら打つのは間違いないと思うんだけれども、このファイジャーとかのブロックを見てる間に忘れちゃうんだよな、サンダーの存在を。そこは慣れだなと思うんですが。バリア、黒マモン。サンダー切れた。切れてない。あともうこのレベル以下のスキル回しが全然わかんない。黒魔門はいつ使えばいいんだ。間違えた。まだわかんないな。今 5.2 が一通り済んだと言ったけれども、まだね、僕ルビーウェポンが完全に出荷状態だったので、完全にというか、クリア時に寝てたわけじゃないけど、あれはもはや出荷だから、ちゃんと勉強して予習していきたいもんだけど、ちょっとな、疲れが溜まっていてきつい。お、シャキシャキ。意外と早かった。昼回ししてたからかな。では、後でエキルでも、おっとあれこれレベルで回してたよね。まあ、レベルでだな。あら、まあ、超珍しくないこれ。レッド40、40、見えない。私今何レベル
46。アクションで、アイガまで撃てる。サンナガまで撃てる。ラッキーだね。ダンジョンの攻略手帳はもう終わってるから、これは非常に助かる。やることはそんなに変わらないかな。アイガがブロックしたりしないだけか。いつおう。エノキアもないしな。ファイヤーファイヤーファイヤー。あ、ブロックするじゃん。しないと思ってた。46はもうするのか。痛い。動けない。怖い。やっぱりたまに左スティックが効かなくなる時があって、その時がめっちゃ怖いんだよ。今効かなかった。壊し壊し。あ、危ねえ。ブリザーの MP 切れたかと思った。シュイン。ガルーダとか来んの久しぶりだね。はい。ブリザラ、ブリザラ。どこでブリザラですか。どこだ。いた。あそこってあそこって岩に隠れて軽減できるもんだったっけ。そのことをすでに忘れている。なんかもう脳死であそこは隠れても意味なかったような記憶があって、隠れてなかったけど、隠れた方がいいのでは。 HP の減り全然違ったぞ。消えた。サンダー系消えちゃった。ブロックが。あ、今の間にあれか。レベル上がった。ああいう合間合間にこのレベル帯はトランスしておいた方がいいんだな。 MP 回復しなきゃ。アンブラルブリザードでの MP 回復っていうのを忘れちゃいがち。おかしいな。長らく黒もやってなかったから、もう昔回してたスキル回しとか全然思い出せてない。あ、やった。 DPS だ。やったー。喉が。喉めっちゃ鳴るが。アラルレも DPS なんないかな。なんか私がヒーラーしてるときは DPS のボーナスいっぱい出るのに、今日はないかな。ヒーラーじゃーん。なんだよ。私がヒーラーしてるとき大半 DPS がボーナスなってたのに。アンチか。私が選ぶジョブに反してくるのか。ルーレット君は。
そう、オーシャンフィッシング、楽しいね。あ、永田いらっしゃい。2個。それは笑えってことか？オーシャンフィッシング。はい、かわいい、ありがとう。楽しい。最初というかね、吉田の話を聞いてった時は、ま新しい釣りのコンテンツとして来てくれるのは嬉しいけれども、実際船に乗ってただみんなで釣るだけで本当に果たして楽しいのかと正直思ってたんだけれども、実際やってみるとめっちゃ楽しいな。別にね、私パーティー組んで行ったりしたことないので会話とかないんですけど、ほぼほぼ一番最初に乗った時に初見ですよろしくお願いしますのチャットが流れたぐらいで、あとはもう一切終始無言のよろうつもない感じのあれだったんだけれども、なんかね、みんなで釣りをしてる光景っていうのがやはりどこが面白くて、もっと言うとね、爆釣タイム、あの時のフィーバー感すごいいい。語彙力。まあなんだろう、フィーバーって言うとスロットっぽいけども、まああれと似た感覚があるのかなと。自分がね、まだ自分で限界量引き起こせてないのが悔しいな。さっき釣りに行った時は3匹ぐらいスペクトラム魚を釣ったんだけれども、1回も限界量来なかった。吉田もフィーバータイムって言ってたし、ええんちゃう？そうね。その通りだからね。あの瞬間は本当に楽しいね。うひょー、レアな魚がめっちゃ釣れるで、みたいな。釣り特有のあの時間だけは、釣り特有のキャスとして待ってる時間が全くないからさ。ほんと、カツオの一本釣りを後ろに放り投げるやつ。あれ楽しいわ。あの感覚が最高。3箇所、船で回るけども、全部で、全箇所でフィーバータイム起きたら、本当にあれ楽しいんだよな。楽しいんだよな。あれって1箇所でも2回発動したりするのかな？運が良ければ。だから、7分間か。箇所につき。1箇所につき常にフィーバータイムだったら、めっちゃ楽しいだろうな。すごいポイントいきそうだけど。あれ、フィーバータイムって1回何分なんですかね？ 1 分ぐらいかな？もうちょっとあるか。なんか自分で測った。時計っていうかカウントがあるのに、タイマーがあるのに、自分で測ったことがないっていう。ツイッターにも書いたけども、ね、ウルティマからの釣り人さんのおかげで、無事サメマウントも取れたし、まあ、でも16000ポイントはきついな、やっぱり。あれは本当にパーティー組んでいった方が良いのでしょう、多分。まさか、釣りでロール分担することになるとは思わなかったね。限界流狙う人、希少な泳がせ釣りとかで釣るやつ狙う人、種類釣る人って分けた方が効率がいいという、効率というか、稼げる。そういう話を聞いたから、まあ、実際やってみないと分かんないけども。メインフィッシャー、サブフィッシャーが出てくるとは思わなかった。なんというか、すごくライトなコンテンツとしては非常にシンプルで完成度というか、完成度じゃないな。とにかくシンプルで、めっちゃわかりやすいのがいいのかもしれない。
あまり長続きするコンテンツではないなという感じはした。だから、サメマウント欲しい人は、早めにね、取っといた方がいいよな。後からだと。まあでも、うまくいけば結構な、ね、桜花とハッカがもらえるから、行く人も行くかな。1300。結構溜まってんな。借金ないな。4番目。もうちょっとだ。はあ。ちょっと話戻って極ポン。グルビーウェポンのことだけど、全然わかんなかった。文字面で、予習して見ていったけど、わかんないな。範囲がとにかく、爪じゃないか。爪か。歩きながらブンブンするやつと突進の時の範囲がどれほどのものなのか、実際体感してみないとわかんなくて、実際行ったら食らいまくって死にまくった。いつかリベンジしたいです。後半もな、ボコボコだったしな。クリアしたけどクリアじゃないよ、あれは。本気でやるんだったら本当に文字上でも何回も読んで動画もいっぱい見てもう頭に入れてからやりたいけど、ちょっとしんどい。ちょっとしんどかった。昨日だからね。昨日の夜だ行ったからね。早く。黒間のモーションかわいいよな。キュッ。最初に突進避ける位置についたら、最後の突進の向きの把握と爪によるアンチの位置の見極めです。それね。でもそれ以前に突進のね、横幅がわかんなかった。初見で行った時は。よろしくです。タコタン。そう、めっちゃ広くてさ、引っかかりまくってしまった。ビンボン、ビンボン、でーね。はやはやはや。エーテリアルステップ使えるじゃーん。エーテリアルステップの使い方わからん。パーティーメンバー選んでっていうことだから近くにいる。ああ、こんなターゲットしないとダメなんですよね。それ難しいな。
いやー、また MP 回復してないけど。前はダメ、前はダメ。後ろ後ろ。はい。でででででで。こっちがいるか。あー、危ない。いやー、あ、やべ。私か。頑張れー。はいはい。そっか。DPS さんが2人も落ちていたのか。はいひょい。ああ、ああいう移動の時にサンダーブロックしてたら当てたいってことか。違うか。やめろ。はーい。頑張れー。危ない。あ、私学。私学。私学が溢れちゃった。忘れてた。リバイダー。私学か。どうしよう。どうしよう。黒魔。あ、もうすぐ60になっちゃうから、黒魔のなんか装備もらいに行くか。イディル、イディル。手持ちにあるのを引き出しておくか。イディル、イディル。どこですか？これハンターです。あれもしかして、ないか？捨てた？もとい。軍票化した？ほら、ないな。手持ちにある？もしかして。あったわ。フィロソファーハット。そっか。ギにしてないのか。オートは
にしてある。いずれにせよ武器はないからもらいに行こう。エデュシャイアー。どこ眠みがすごい。なんだっけこれどんな見た目？これか。晴天と超小型。晴天と超小型。晴天と、晴天あった。何枚だっけ ?10 枚か。間違えた。10枚ね。10枚。晴天と超小型。晴天、超小型。強化薬でいいのか？この並びだったら強化薬持ってないかな？持ってないな。合ってるよね。確認しよう、一応。合ってる。合ってんな。トークン系の交換ミスがいっぱいしてるから、めちゃくちゃ慎重になって損することはない。そしたら、紺と青。紺と青ね。OK。Q 出しとこう。忘れてた。やばい、シャキっちゃうか、これ。でも交換したから大丈夫か。そうだね、もう500空いてるから大丈夫だ。こっちじゃないや。上で、紺と青の強化薬。あと、強化しない防具は、1個、どこだ ?2 個。2個じゃない。1個、2個、3個。こっちは強化してたな。4、2はいらんから、どこだ指輪はしてる。何個つってた今。1、2、3、4。5。じゃあ5か。いや、待ってくれ。頭がおかしくなっている。まだもらってないじゃないか。薬をさ、もらってないんさ。一応外しとこう。さすがにもったいない。
ついてない。よしよし。おお。やっほーい、ミッフィーちゃんいらっしゃい。今日は5.2 じゃなくて普通にレベリングルーレット行くからネタバレの心配はないよ。あれ、なんか間違えたか。そっか。星で1個使うのか。1個余っちゃったな。交換するのが下手。そっか、腰は強化繊維じゃなくて効果薬か。じゃあもう1個。そろそろね、強化済みのやつを直接販売してほしいな。私学と交換させてほしい。よしよし。いいじゃないですか。後でね、装備しましょう。DPS ボーナスだったけども、結構32番という。70以下のところじゃないとネタバレの可能性がある。ご安心を。まだレベル59です。まだまだかかるぜ。70になるには。よいしょー。持ち帰るか。イエルシャイアもなかなか落ち着いた BGM で良きながら。うん、知ってるところだと思う。あ、トシさんだ。お、やっほー。これは、黒マダ一緒じゃん。一緒に行くかい。ボーナスなくなっちゃうけど。なくなっちゃうけどっていうか、なくなったけども。今はアラルレ。アラルレもしくはこの後のエキルレでも一緒に。エキルレに行く予定があるから、ちょっとミッフィーちゃんその時はお目目つぶらないとダメだね。タンクいる？どうしよう。ボーナス欲しくもあるんだけどあと2分ぐらい、あと1分半ぐらいだから、ちょっと待つか。一人で行ってこようかな。言うてでもあれよね。ボーナス、不足、レベルカウントしてない時の不足ボーナスって経験値とギルだけ？そっか。あんま美味しくないな。どうしよう。
よし。ちょっと前かな。うん、いい感じ。ランプマン。しょうもないな。すごくしょうもないことに時間使ったな。あ、今日は明日でカンストさせねばならないのか。義務か。今日の分のルレ終わったか。じゃあ一人で行ってくるかね。キルレもな、新しい ID 行きたいな。なんか結構、グランコスモス、まだ当たるんだよね。新しい ID が本当に、まだ2回しか行ってないけど、好きでね。あれいいわ。最初の、なんか若干アトラクションっぽいところとか、BGM もいいし。そういえば、あれだな。すごくジャズっぽいフィールドのダンジョンの曲自体はジャズっぽい感じですごくいいって感じだったんだけど、ボス戦になると急にロックになってすごいギャップだなと思ってたんだけど、グルー40周分そんなにいるの？きついな。今何レベル？ 38 か。きつい。そう、新しい ID が良くて、あそこの譜面は絶対欲しい。だから、エキルレで出てくれるとありがたいんだけどね。ボス戦の BGM がすげえロックだなと思ってたんだけど、メタルか。わかんないや。あれよね。アーモロートの曲も変わってたから、全体的に漆黒 ID の曲、中ボスの曲があれになったっていうことでいいのかな。例外はあるかもしれないけど。本当にでもジャズのまま戦いたかった気持ちもあるんだよね。いつの間にか、あんなところに、待っている。でも今私はランプマンやってるからちょっと動けないんだ。ちょっと右だな。移動しすぎだな。残すのは79の DPS あったこと78と75の DPS。結構あるな。7つじゃん。かりんちゃんいらっしゃい、こんばんは。どんどんアラルのシャキ待ちが伸びている。8分とか言ってませんでしたっけ？じゃあ、もうランプマンは卒業だ。あ、シャキった。あ、そういうこと？ランプマンは入れてあげないよってことか。なんだ、そういうことか。ランプマンなんかやらなきゃよかった。面白くねえしな。あ、DPS さんが一人寝ている可能性が起きてた。どこかな？闇か。闇せかー。C か。遠い。
エルさんこんばんは。コンエバーナ。マロードレインの位置ってどこだっけ？三角か。来年痛い。あー、もう MP なかった。ファイラファイラ。ファイラフリーズでいいのかな。もうブリザラって使う機会ないのかね。低レベル帯以外では。間違えた。なんでフリーズした？フリーズとブリザラで。ブリザラの方がすごく弱いしな。使う機会ないのかな。35になったらフリーズでいいって感じかな。おー。あまり離れすぎても良くない。赤。私は赤を受けます。うわぁ、眠ー。とても眠い。クソでかあくびしちゃった。MP 回復しきってなくない？あ、大丈夫だった。いや、まだね、MP 管理が全然できないね。なんだが、サンダが入れるタイミングも、これでいいのかどうか。ババリアが完全に忘れている。こっちか。よーし。ババリアもめちゃくちゃ強い。強いけど、若干、あれか。リキャストは長めなのか。でも、十分強い。買わないと損だ。
ホットバーの位置にすら慣れてないからなかなか押せないんだよね。はい、MP が切れているよ。難しいな難しいな。なんかたまに詰まる時が、デキャストが詰まる時があるような気がするけど、なんか回線調子悪いのかな。デキャストじゃない、キャスト。ランス。まあでもやっぱり DPS だからスキル回しにはちょっと混乱したりするけど、とても気が楽。命がかかってないってこんなに楽なのか。集まれ。集まれ、動物の森。おおMP がないでござ。そっか、単体攻撃から急にこういう風に範囲攻撃に切り替えると MP のなんか消費が全然違うからあんなことになるんだな。警戒しないとダメだ。やだ。間違え。まあ、いっか。おいおいおい、どんどん湧いてきてるぜよ。あやや。面倒ですね。遅いんじゃ。まあ、トキシックスライムが大暴れしている。あ、わわわ、危ない危ない。沈黙かい。よし。あ、切れた。消えた。私の中で決定的な何かが。いや、ていうか、沈黙とか飛んできてたのか。知らんかった。何の沈黙？誰がやったあれ。ああ、しまった。
ヒートウェーブ。なんだこれ、久しぶりに見たぞ。なんかヒートウェーブっていうとロックマンエグゼを思い出す。なんかそんな名前の技があった気がする。チップが津波の炎属性版のやつね。なかったかな。あった気がする。そういえば最近でもないか。少し前から、ロックマンエグゼ風のファンメイドじゃないけども、作品が、ゲームがあって、それ気になってるんだけれども、どうなんでしょうね、あれは。面白そうだけど。ショックウェーブ。これもまたメットールが使ってきそうな。いっていって。痛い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 。痛いっす痛いっす。あ、いえ。落ちた。ちゃんと中心で受けないと落ちちゃう。どこだ、あった。よく続編は待望されてる、まあ、例えばロックマンエグゼ、さっき言った通りもそうだけれども、まあ私の好きなところで言うとメトロイドとか 2D メトロイドとか、なんていうかな、そういう作品のフォロワー作品っていうのが世の中には結構あると思うんですけれども、そのゲームとしてはとても面白いけれども、やっぱり本物が遊びたいなって思ってしまう時がなんだか寂しくなってしまう。草刈り、はい、草刈りします。草刈り、ずいぶん遠いね。草がいっぱい出てくる。あー、危ない。やば。ファンメイドじゃなくて、あれだな。元の制作者が作ろうとしてたゲームで、
でもそれじゃないんだよなって思ってしまったものが、まあ、レッドアッシュっていうゲームなんですけど、結局開発進んでないけどね、あれ、資金が集まらなくて、キックスターターで確かやってたし、私も参加してたんだけれども、結局、ゲームの制作資金の方が集まらなくて、こういう時に、あれか、エテリアルステップ使いたいな。頓挫しちゃったんだけれども、まあ、レッドアッシュ、並び替えてダッシュっていうことで、6万ダッシュの、あれなんですけど、あればっかだな。6万ダッシュやりたかったな6万ダッシュ3やりたかったな。レッドアッシュも、まあ、興味はなかったわけではもちろんないし、そうだし、応援してたし、ゲームも出てほしかったから、資金提供したけど、でもやっぱりロックマンダッシュの続きがやりたい。どうにかならんかな、カプコンさんよ。しばらく前にカプコンのなんていうんだっけ、休眠、IP、ID? 違うな。要するに今は眠ってる過去の作品に関する著作権じゃないか。著作権か。わかんない。商標登録か。が更新されたか登録されたかで、その中にもロックマンダッシュの名前があったけど、果たしてあれは一体何が出るんだろうか。ゲームだったら嬉しいけど、まず間違いなくゲームではないよな。危なっ。怖怖。あれってタンクさんに来るのか、追っかけレーザー。やべ。届かん。届かん。やべ。ここ届かないんだ。そっか。怖いぞ。めっちゃ近くにあった。やばいやばい。吸い込まれないで。おい。危ないな。どこだ、いた。さあ、LB を打つのです。
LB を打つのです。打っちゃうぞ。よし。打つでした。いらぬ。逃げる。あ、逃げられない。逃れられない。大質。よーし。レベル上がった？上がっとらんね。60にはなれなかったか。まあいいでしょう。なんか多くね？物多くね？あ、そっか、イディルか。イディル装備だ。よーし。レベリング用のID じゃないや。ルーレットはおしまい。ここからは、キルレの時間じゃ。ロボが、どこ行った？お、いた。キルレ、キルレ一緒に行く人。あ、びっくりした。ラーさんか。オッケー。一緒に行く？よし。じゃあ、お誘い出す。グサさんがうろうろしてるけど、捉えられない。来るのか来ないのか、どっちなんだ？とりあえずで誘う。じゃあ2人で行こうか。よーし。行くわよ、エルルレ。シャキーン。素晴らしい速射機。きちゃー。これは最新 ID なので、ネタバレがあれな人は目をつむっていただきたい。まあ言うて、曲いい。ID 中に重要な、めちゃくちゃ重要なものとか言葉が出てくるわけじゃないけれど、ベースだったらね、いろいろ言ってくれるからネタバレになる。
やっぱ BGM いいんだよな。そう、気づかなかったけど、サスタシャ ID、サスタシャのアレンジらしいね。そういえばそうか。ちょっとあんまりサスタシャの曲覚えてないから。あ、やばいやばい。わかんなかった。サスタシャ。こんな感じだったかな。しまったしまった。フォーカスしてなかったわ。ね。と言われても結構なんだろう、アレンジが強くてサスタシャの香りを見つけられない。ここが多分サスタシャのあれだな。ちょっと聴き比べてみたいね。もちいらっしゃい。おばおばんです、もしくはおばさんのおば。ドシーン。このクジラ急ブレーキが効く。いや、刺さった？もしかして角が。角で無理やり止めたか。正体不明。正体不明ってどのシリーズに出てきたんだっけ？全部か。大体いるのか。そしてこの BGM ね。これはこれで良き。刺さった説ある。ねえ、あの勢いだったらまず間違いなく。これ前にいるの怖いんだよな。このルーレットが。ルーレットはワンチャン受けていいのかな。よくないか。結構猶予が、周りのやつが爆発する猶予があるから、その間に避けた方がいいのか。まあ、避けるに越したことは絶対ないのかな。ここで受けるのかい。なるほど。で避ける。やべ。はあ。ルール仕組みわからんね。なんだとルミナス見てなかったぞ。仕組みがわからんっていうか、多分まあアンチのどっかに必ず打ってくるんだと思う。一番最初にルーレットが指した方向を見て、多分3、4回で止まるから、だいたい予測できるんじゃないかなとは思うけど。原理不明。意味不明のカード。賢い？絶唱？私は賢いんだ。死にかけてるけどな。絶唱シンフォギアではない。
グリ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 。穴胸、ここの装備がイディル装備の、色違い。なんか意味あんのかな。ただの使い回しかな。譜面落ちてくれないかな。そして99ロットで出てくれないかな。最大か。なんか変なバグかかってんな、この。なんだこいつ、クラゲなんだろ、最大か。なんか大きくなってたのかな。すごい数。ふしゃー。お、やたら多くないか。減りが遅い。LB は少々お待ちください。てれてててれ。グラワー。グラワーって投げ払いじゃなかったっけ。違うのかな。あ、LB 使ってもらってた。いつの間にか見えてなかった。軽い軽い。喉痛くなってきた。喉の奥の方がね、じわじわイガイガしてるから、やっぱ風邪かもしれん。ここを思うけど、果たしてまとめていいものなのか。まとめたらなんかめんどくさくない？逆に。まあ、あれが、そういうことか。イデアでなんか呼び出してる奴らも全部無視して、全部まとめて狩るのがいいってことか。なるほどな。それは確かに。
箇所ずつ止まってたら普通にね、なんかまとめる意味あんのかなって思ってたけど、これならいいか。でも怖いぞ、ちょっと多くね、めっちゃ多いぞ。クルザントーメンとかえらいことになってる。シャキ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 。うまく当てらんないな。今だかってこんなにまとめたことあったかな。なかなかの敵の数。なんかこの ID あれかな、普通に歩いての移動が前半はないじゃないですか。前半というか1ボス前は。だからか知らないけどめちゃくちゃ短く感じるんだよね。移動時間がないからかな、やっぱり。あれもう3ボス変わって処刑の時も思ったんだよ。ね、楽よね。このタイプの ID は結構いいかもしれん。アトラクション感あって楽しいし。近いな。まさかここに来てね、排水溝の泡しぶきを止めることになるとは思ってなかった。まさか。あれ、危ねえ。ちょっとスプリントがなかったから怖かったけど。やり投げ。ほいほい。いやーかわいそうなこの子たち。今だ。出てきたら急に手に押しつぶされるんだ。やいやーい。おつでした。出るのが早い。なん出なかったか。
しゃあないな。譜面が欲しい。今、負け棒に出てるから、高そうだな、これ。ありがとう、ざわさん。ありがとう。ありがとう、よすよす。よし、エキルレも済んだ。どうしようかな。ちょっと今日早めに始めたから、まだまだ時間に余裕があるけども、どうしようかな。なんか行くとこあるかなと思ったけど、あんまないんだよな。てか、レベル80ダンジョンっていうコンテンツルーレットが増えたから、だんだんルーレットが長くなってきたね。こっちはあんまり、気炭が美味しくないからな。15か、微妙だよな。35しかもらえないのか。ニーヤ、ヨルハも行かないといずれ補選を使うことになるから言っといた方がいいんだけどな。ちょっと演奏100は、あ、そっか。なるほどね。その発想はなかった。幻想で稼げばいいのか。それは確かにいいかもしれない。ってことは、このルーレット8万円か。8万円ルーレットか。美味しいね。まだ走り回ってる。結局、あれ、ヨルハの修正源は外れたのか外れてないのか。ちょっとパッチノート、ちゃんと読んでみようかな。まだ外れてないか。コインいっぱいもらえる？あ、本当？なんだろう、クエスト関連じゃないな。クエスト関連かな。装備の方も自由にロットできるようになったのかな。ふん。ファッファ。違う。宝箱から得られるアイテムに対する修正源が撤廃されて、古戦も撤廃されているので、行けばもらえる。出ればもらえる。装備やっぱ欲しいから行こうかな。とりあえず、譜面のお値段を見に行こう。いくらだろう。なんてタイトルかな。オーケストリオン譜面の面譜。見てもわからんねんな。もしかしてここに出てこないタイプのオーケストリオンが出てこないというか、単純に件数が多すぎて出てこないのかな。違うか、こっちか。あれ違うな。これだ。
こら辺じゃないのか。もっと後ろか。いや、オーケンストリオンフってこんなにあるんだね。あ、ここら辺は違うな。ここら辺も違うか。あれ、ウランコスモスここにあるけど、この次に来てない。順番が違うのか。あ、これだ。そこに潜みし者。あれ安っ。3万じゃよ。安くね？買っちゃうか。人気ないのか？それともいっぱい出るのか？買うわ、じゃあ。普通に。安っ。3万って。間違えたな。あれどこだ？こっちか。サスタ社のやつって持ってたかな。これ違くない？こんなに勇ましい曲だったっけ？逆襲だからか。ハードの方か。ハードの方はやっぱりアレンジちょっと違うかな。でもこれしかないね。ことは曲一緒なんかな。あ、ここら辺だ。ここら辺かな。いい曲だな、普通にな。
こんなもんでいいか。多分アレンジなんだろうってことが分かったし。ちょっと普通のサスタシャの曲を聴いてこようかな。こんなに勇ましかったっけ？ハードも一緒なのかな？ハードとノーマルが一緒だったら。そうやね、こんな静かな始まりよね。こっちの方が漆黒のアレンジに近い気がする。あ、これここだね。確かにサスタシャの曲だわ。こういうこの曲のアレンジだっていうのがすぐ分かる人ってすごいよね。全然覚えてないもん、私。ああ、これもそうだね。なんか普通になんだろう。ゲーム内の BGM 聞くのも楽しいな。こういう遊び方もある。あ、曲が途切れた。ここまでしかないのか？あと静か？こんな静寂来るんだ、これ。戦闘、進んでる間に戦闘してるから BGM が途切れないだけで。短いからオーケストリオンフになってないとかかな。なるほど、面白い。さて、どうしようかな。ニーヤ行こうかなとも思ったけど、なんかもう配信で行くのもちょっと縮小気味というか、こっそり自分で一人で行くか。よし、じゃあもう今日は1時間40分やったということで、これで終わりにしたいと思います。また明日以降もね、ローマ同士のレベリング続けていくので、よろしくお願いします。と言っても、多分、そそくさと一人で行ったりすると思うけど、あ、タイがいらっしゃい、こんえば、おつえば、ありがとう。釣りの時間まだよね。わかんねえや。釣りの時間正確に把握してない。2時間おきってのはわかるけど。まあ、いっか。エオツエ、エオツエは奇数字。あ、奇数か。じゃあまだだ。この後だね。30分後だ。また釣りに行こう。じゃあね。お疲れ様でした。バイバーイ。よいしょ。バイバーイ。噛んだ。噛んでないよ。エオルゼアのエオだから。大丈夫、大丈夫。乾杯。バイバーイ。